先日、4回目となる ARG が公開されました。しかし、あろうことかホラムビは、前日からインフルエンザにかかってしまい、意識が朦朧とする中で、爆速で情報をまとめ上げる余裕はありませんでした。今回は、新たに判明した情報をもとに、改めて解説と考察を行っていきます。今回も暗号の解読をしてくれた解析班の皆様、本当にありがとうございました。なお、新たに YouTube で公開された閲覧禁止動画については、内容が長くなるため、別の動画で詳しくまとめる予定です。最後の ARG、まず前提として、チャプター5の ARG は、今回で終了したと考えられます。動画の便宜上、先に結論を伝えますが、すべての暗号を解き終えた後、謎のサイトの存在が判明しました。そのサイトには、遊んでくれてありがとうという言葉とともに、カウントダウンが表示されています。このカウントダウンの終了予定時刻は、日本時間で2月12日、木曜日の午前3時です。これは、チャプター5のリリース予定日の1週間前にあたります。そのため、最後に公開されるであろうゲームプレイトレーラーのカウントダウンである可能性が高いと考えられます。遊んでくれてありがとうという言葉は、通常であればゲームのクレジットなどで使われる表現です。この点からも、この言葉はゲーム本編ではなく、現実代替ゲームである ARG そのものに向けられたメッセージだと解釈できます。つまり、チャプター5に関する事前情報は、今回が最後になる可能性が高いということです。助けてほしいことが、あと一つだけある。やあやあ、また私だよ。君がどこにいようと、この場所で無事に過ごせているといいな。どうやら、かなり忙しくしていたみたいだね。君の調査結果をじっくり読み込んでいたんだけど、それが私に本当に多くのことを考えさせてくれた。どれだけ感謝してもしきれないよ。助けてほしいことが、あと一つだけある。それが終わったら、君の邪魔はしない。今ちょうど、その準備をしているところなんだ。2004年から連絡を取っているトラベラー、シーイングリーズンは、先週姿を見せなかった期間に、これまで解析された資料を確認していたのでしょうか。これまでに発見された資料には、ララバイルームやキャットナップ、プレストンやニューマン、そして喜びの時間当時の映像などがあります。助けてほしいことが、あと一つだけある。今ちょうど、その準備をしているところなんだ。この言葉は、後ほど明らかになりますが、ある仕掛けがすでに用意されていたことを示唆しています。ここで、先にコミュニティでのやりとりを紹介します。大丈夫。大丈夫だよ。私はあちこちで波風を立てるようなことはしないからね。おかげで、今のところはトラブルに巻き込まれずに済んでいる。トラベラーの近況を心配するファンからの質問に対し、無事であることが伝えられました。続いて、こんな質問も投げかけられています。あなたとポピーは、どんな関係なんですか？つまりさ、彼女は、本当にプロトタイプよりマシなんだろうか？これは、ただの言い回しじゃない。本気でそう思っている疑問なんだ。プロトタイプがやってきたことを考えると、どうしても、それを簡単に受け入れることができない。正直、わからない。トラベラーには様々な質問が寄せられていましたが、なぜかこの問いには、はっきりと答えています。この発言からは、ポピーとプロトタイプを比較している印象を受けます。トラベラーは、プロトタイプの行いを知っているため、信用できない対象として語っています。それと比べて、ポピーの方がまだマシだと表現している。このことから、両者を比較できるだけの背景を知る人物である可能性が浮かび上がります。つまりトラベラーは、プロトタイプについては語りたがらないほど深く知っており、なおかつポピーを知っていた数少ない人物の一人だと考えられます。ただし、この発言は ARG 資料の中でプレストンがポピーを信用できない存在として語っている点を踏まえると、別の含みを持つ言葉として受け取ることもできます。これが私が手に入れた最後のものだよ。そう言って、トラベラーはサルベーションと書かれたフォルダを共有しました。サルベーションとは、救済という意味を持つ言葉です。一見すると、前向きで希望のある響きに思えます。しかし、このフォルダこそが地獄の幕開けでした。一枚の画像、フォルダを開くと、鍵のかかったファイルが一つだけ残されています。その名前は、自分の行いの結果は必ず自分に返ってくる、という言葉でした。いわゆる、因果応報を意味する表現です。この時点では、暗号を解くためのヒントは一切ありません。当然、すぐに解読することはできませんでした。そこで、あるファンがこう問いかけます。パスワードが必要なんだ。何か心当たりはある？ああ、待って。いや、実はまだ全部じゃなかった。少し待って。トラベラーが解析してほしいと語っていたフォルダは、間違いなくこれ一つだけです。しかし、このやりとりが
先ほど触れたある仕掛けへとつながっていきます。その直後、トラベラーはコミュニティの中から数名に直接メールを送ります。これも君には必要だけど、少しずつ送らせてほしい。用心に越したことはないからね。もし、もう君と話す機会がなかった場合に備えて、ただ感謝を伝えておきたかった。どうか無事でいて、いいね。この文章とともに、ランダムで断片的な画像が添えられていました。トラベラー自身が語っていた通り、画像は一度に送られたわけではなく、少しずつ断片として共有されていきます。それらは、まるでパズルのピースのようにつなぎ合わされ、最終的に一枚の画像として完成しました。完成した画像は、かなり断片的ではあるものの、ところどころ判別できる要素が含まれています。まず確認できるのは、以前の断罪動画にも登場したラボ内部の様子です。カラーリングされていることから、ここにはグリーンハンドを使用できそうな装置が設置されていると考えられます。さらに、数字の2が示す位置にも、グリーンハンドを連想させる別の装置が確認できます。これは、チャプター5でグリーンハンドが再び登場する伏線なのか、あるいは電気系統の回路を扱う場面が用意されていることを示唆しているのかもしれません。画像の中には、ブロンの動画の背景にも映っていた、人間の動脈と静脈を示すようなポスターが確認できます。さらに、ミトコンドリアを思わせる写真も含まれていました。これらの要素から、この画像は、ラボという場所そのものを象徴する一枚だと感じられます。加えて、赤文字で書かれた文章も確認できます。そこに引用されていたのは、1831年に改訂された、フランケンシュタインの怪物の一節です。消えかけた光のかすかな明かりの中で、私はその生き物の鈍く黄色い目が開くのを見た。このフランケンシュタインの引用と、画像に含まれる要素から、いくつかの共通点が浮かび上がります。まず、科学の実験によって生命を生み出すという行為です。これは、プレータイム社が行ってきた、非人道的な実験と重なります。次に、電気を伴う行為という点です。フランケンシュタインの怪物は、科学の力によって生命を与えられました。その過程は詳細に描かれていませんが、後世では電気的な生命創造の象徴として語られています。ラットの実験における通電、グリーンハンドが電気を扱う装置であること、そして、ミトコンドリアは体を動かすためのエネルギーを生み出す、いわば人体の発電所です。これらを踏まえると、科学の力で怪物を生み出してしまった狂気の科学者、ビクター博士の姿と、プレータイム社の実験が重ね合わされているように見えてきます。もちろんこの画像には、他にも意味深な数字が含まれていました。実は、この画像そのものに、ファイルを開くための暗号が隠されていたのです。しかし、この暗号の解読には、かなりの時間を要しました。コミュニティの反応を見ても、正直に言って難易度は高かったと思います。状況を見かねて、トラベラー自身もヒントを提示します。これについても、こちらで解読を試みている。特定の形に分割されているように見える。これは本からの引用文なのだろうか。それとも、何か別の暗号なのかもしれない。このヒントをもとに解析が進められ、最終的に導き出されたパスワードが、なぜ、終わりのないものを恐れる、という言葉でした。このパスワードによって、2003年に撮影されたとされる画像は、後に公開された YouTube 動画へとつながっていきます。ここまでで、全て解決したようにも思えました。しかし実際には、この裏で、トラベラーに不穏な影が近づいていたのです。この人は誰？ちょうど、トラベラーが断片的な画像を小分けにして送っていた頃のことです。このネットワークは立ち入り禁止だ。私は、シーイングリーズンに話しかけている。警告とも取れるこの書き込みは、あるアカウントから突然投稿されました。それは、プレイタイム社の公式アカウントです。ARG の第1回目で、トラベラーが接触を試みていた存在でもあります。当時、彼女は管理者について知りたがっていました。この書き込みに対し、トラベラーは公開します。この人は誰？すると、相手は続けて次のように語ります。君が会話してきた人物は信用できない。奴は、我々にとって基地の脅威だ。それとも、もう忘れたのか。それに対するトラベラーの返答は、ああ、知らなかった、という一言でした。ここに大きな違和感が残ります。我々コミュニティは信用できない存在であり、むしろ脅威であることを忘れたのか、と相手はトラベラーに問いかけています。しかしトラベラーは、それを忘れていたのではなく、そもそも知らなかったと答えているのです。わかった。この件については、後で話そう。このやりとりを最後に、トラベラーは、私たちの前から、消息を絶ちました。その後、この謎の人物は、一方的に書き込みを続けます。これらは、シーイングリーズンに対してフラグをつけ、
発言や閲覧を禁止し、使用している端末を特定した上で完全に排除する処理を意味しています。まるで管理者権限を持つ存在が実行するシステムコマンドのような挙動です。続けて次の警告文が投稿されました。私の仕事を妨害しようとする君の試みは見逃されていない。おめでとう。これで君は私の注意を引いた。ただし覚えておけ。君の犯行には代償が伴う。作業は続行される。君に止めることはできない。高圧的なこの文章は私たちに向けた警告として受け取ることができます。管理者。このアカウントは過去の ARG においてソーヤー博士によって使用されていました。さらに今回のやり取りが行われている時系列は2004年です。この当時、博士はまだ工場内で生きていたとされています。そのため、アカウントがそのまま引き継がれているのであれば、この謎の存在がソーヤー博士であると考えるのは自然な推測です。実際、この時期の工場システムは、博士が掌握していたことが示唆されています。これは、オムニハンドの映像からも読み取れる要素です。しかし、ここで一つの違和感が浮かび上がります。チャプター4の ARG で描かれていた世界線は2002年です。そこからすでに2年が経過しています。もしこの介入者がソーヤー博士であれば、これまでのアカウントの乗っ取りでも見られたように、アイコンの変化などを通じて自らの存在をアピールしてきたはずです。ところが今回の介入では、そうした演出が一切見られません。さらに、今回の ARG で明らかになった情報は、主に喜びの時間に関するものです。博士自身の研究や計画を直接妨害する内容とは言い難く、むしろ焦点が当てられているのはプロトタイプの行ってきた仕事だと受け取れます。先ほどのパスワード解読の場面でも、なぜ終わりのないものを恐れるという問いに対し、随分時間がかかったな、いいだろう、中を見てみろ、どうせ価値のあるものなんて何もないという挑発的な反応が見られました。注目したいのは、価値のあるものなんて何もないと断言している点です。この動画にはプロトタイプの姿が映っています。プロトタイプに強い執着を見せていたソーヤー博士が、それを価値のないものだと言い切るでしょうか。以上を踏まえると、この謎の存在はプロトタイプであり、自身の仕事を妨害する可能性のある、私たちプレイヤーを警戒していると考えることができます。我々が主人公。今回の資料を解析した結果、プロトタイプは自分の仕事が妨害されたと感じている可能性があります。もしそうであれば、発見された資料の中に彼にとって都合の悪い重要な情報が含まれていることになります。ここで注目したいのはこの現実代替ゲームそのものの構造です。情報を集め暗号を解き隠された資料へとたどり着いているのは作中の登場人物ではなくこの ARG に参加している私たち自身です。つまり ARG の進行と同時に主人公の視点が現実のプレイヤーと重なっていく構造になっている。この点を踏まえると1年後に工場へ向かった主人公が私たち自身であるという解釈にも十分な説得力が生まれます。ただし、シーイングリーズンが何者であったのかについては、現時点ではまだ明確な答えは出ていません。プロトタイプや実験体たちとの関係性を示唆する要素は見られるものの、我々のいる場所を工場だと認識している点についても、依然として謎が残っています。次回は、閲覧禁止動画、救済についての解説と考察を行います。この考察が参考になったら、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。